メンズでも二重するメリットを教えてください。まず僕に二重手術をやるメリットを聞く。その時点で二重はやらなくてもいいんじゃないかなと思っています。皆さんこんにちは、Z です。というわけで昨日二重手術しに行きました。これは完成版ではないんですけど、まだめちゃくちゃ腫れてますので、ちょっとあんまり元気なさそうに見えるかもしれないんですけど、それはすいません、ちょっと目今ね 100% 開けないんです。これが限界なので、普段はいつもこんな感じになってます。だからまぶためちゃくちゃ腫れてるんですね。で、私がやったのが埋没というやつで、そのまぶたの中に糸を入れるんですよね。最終で結果的にパチッとした二重になる仕組みになってます。なので今すっごく腫れているので、ずっと半明な状態で、まだこいつ眠たいかもしれないなとかに思われるかもしれないんですけど、そんなことはないんですけど、眠くはないんですけど、ダウンタイムですね。で、今はちょうど昨日の夕方ぐらいに手術を受けたので、先生によると翌日と翌々日は一番晴れるので、まさに今日と明日が晴れのピークなので、今晴れに晴れてっていう感じになってます。なのですごく元気がないじゃないんですけど、この目でどうかお許しください。というわけで、今日は一応ファンの皆さんから来た質問に対して、答えていきたいかなとは思っています。まずは一つ目、神々レイレイさんから、もともと二重じゃないのっていう質問を来ております。そうですね、ちょっと写真こちらに載せときますけど、手術の前の二重はこちらの目がもともとちょっと二重になってますけど、奥二重ですね。でこちらの目は、ほとんどの場合は一重で、調子にいい時だけ、ちょっと奥二重になる。なのでずっとその両目が対称差があるんですよね。そこが私的なコンプレックスでもあるかなとは思ってるんです。一重がすごくいいとか二重がすごくいいとかではなくて、両目が大きさが違くて、なんか自分の写真をちょっと見つめた時に、こいつちょっと顔のバランスが悪いなとか思ったりするわけですよ。でそれがあんまりにも気に食わなくて、二重しようかなという経緯に至りました。はい、じゃあ次どんどん行っていきましょう。金というファンから、もう十分イケメンじゃん、なんで二重にしたいの、恐縮です。質問2つ入ってると思うんですね。もともとイケメンじゃん1つ目と、なんで二重にしたいのと、2個が入ってると思うんですけど、もともとイケメンっていう方からいくと、イケメンかなと思ってるんですね。と言いますと、僕はあまりモテたことはないんですね。女の子に告白されたことは1回か2回ぐらいはあったんですけれども、なんかすごいイケメンだから一目惚れですとか、街に歩いてたらナンパされたりとかは人生一度もないので、そこまでイケメンじゃないしと思うんですね。あとは僕身長そんなに高くないんです。170センチぐらい。去年おかげさまでまた0.6センチぐらい伸びてるので、そのスピードでいくと、僕今29歳なんですけど、28歳から29歳0.6センチメートル伸びれるから、今170センチで、10年間で6センチくらいは伸びれるんですよね。なので、僕40歳の時は176センチになります。その勢いでいくと、あと10年
20年すれば182センチぐらい到達するんですね。で、僕の目標は118センチなので、あと30年ぐらいする必要があるんですね。なので、60歳の時に188センチになりますので、その時になったらイケメンの身長になったのかなと思ってますね。はい。2つ目の質問ですね。なぜ二重にしたいのっていうことなんですけど、さっき1つ目の質問と関連するんですけれども、そういう波があるから、みんな二重にしてるから自分も二重したいとかじゃなくて、自分の顔のバランスを整えたいっていうのが目的です。とはいえ今バランス腫れてる部分めちゃくちゃ目立ってるので、そんなにバランスいいのかは全然言えないんですけれども、1週間、1ヶ月後にもう一回ちょっと自分の顔を見つめてたらなんとかなるかなと今楽しみにしています。はい、ありがとうございます。では次の質問参りましょう。どんな手術を受けたの？そうですね。私が行ったのが埋没法の手術です。そこはですね、まず、二重手術って2種類があって、切開、メスで本当に皮膚を切るやつのと、埋没法って言って、細い針と糸で、その中の筋肉をいじって、糸はもうこのままずっとまぶたの方に残している状態で、その力でちょっと上のまぶたを突っ張ってくれて、二重に見えるっていう手術なんですけど、比較的に切開と比べたら埋没法の方が傷口が少ないんですね。ちょっと傷口見せましょうか。ちょっと目つむったらね分かると思うんですけど、ちょっと上のまぶたの表面になんか点々の傷口見えないんですか？そこが今回の傷口で、そこから針が入って糸で、先生が結んでくれたんですね。なので、埋没法とは言ってもいろんな種類があるんですけども、今回やったのが、安い方の埋没法で、点で止めてるんですね。しかも2点で、片目2点で止めてるっていう感じの手術です。はい、次は、ユーザー名、イケメン私と結婚してくださいという方から、ダウンタイムはどれくらいですかという質問が来ております。そうですね、ダウンタイムは、まず手術するじゃないですか。その後の1週間は、結構大事な時期で、その間に抗生剤入ってる目薬をちゃんとして感染防止であったり、寝るときに頭を高くして、なるべく腫れないような姿勢をとるとか、あと塩とか辛いものとか酒とかあまりこの1週間以内には取らないようにしたりとか、そういった意味のダウンタイムですと、1週間ですね。ただその形が綺麗になるのが1ヶ月後から徐々にっていう風に言われているので、なので僕が思うには生活に支障が出なくなる時間を言うとダウンタイムは1週間です。本当に綺麗になるのは1ヶ月が必要ですっていうことになってます。完成イメージはどんな感じ？完成イメージはね、ちょっとまだ完成してないし、正直わからないんですけど、今のその腫れが取れた後なので、もうちょっと今の二重をなくなる完成かなと思ってます。その時また報告させていただきますので、チャンネル登録をしていただいて、次どんどん行きましょう。ユーザー名 MrBeast から日本語が変、外国人ですかという質問来ております。外国人です。すみません。一応出身は中国で、日本に来て7年目となってますが、なかなかネイティブに、なれなくて、なるつもりもないんですけど、ちょっと拙い日本語ですが、どうかお許しください。はい。次、ユーザー名、グルメは俺の王様という方から、好きな食べ物はというご質問を聞いております。そうですね。何でも好きというのはあれかもしれないんですけど、何でも食べれるんですね、まず。で、大嫌いとかの食べ物はないです。強いて言ったら、味が強い葉っぱ
ミントとかシソとか一度にたくさん取るのがちょっと苦手かもしれないですよ。あと味が凝縮してるやつ、例えば梅干しとかはちょっと苦手ぐらいですね。食べれるっちゃ食べれるんですけど、あと好きな食べ物だと言ったら本当に多いんですよ。まず揚げ物系全部好き。天ぷらとか唐揚げとかコロッケとかメンチカツとか、本当に揚げるものは全部好き。あと焼くものも全部好き。焼肉とかハンバーグとか焼き魚とか、全部食べれるんですね。好きなもの本当に多いですよ。あと最近ちょっと割とダイエットしてるので、ダイエットというか減量してるので、そんな美味しい食べ物いっぱいある中で1個だけピックアップして、1日のカロリー制限範囲内で食べるようにはしてます。はい、次はユーザー名、二重手術を受けたいワニという方からご質問いただいております。二重手術を受けたいが何かアドバイスください。そうですね。まず人間であることを確認してください。そのユーザー名からもしワニでしたらちょっと二重できるかなっていう心配はあるんですけれども、できなくは言えないんですよね。一応最終的にできるかできないかは先生の判断なので、でも僕が思うには、もし人間じゃなかったら、人間の先生にまず行かないんですよね。ワニの先生、動物の先生に行ったら、そもそもそういうワニの整形を取り扱っている先生は果たして日本にいるかという問題はあるんですよね。いるとしたら、そのワニさんの顔のバランスであったり、実際そのまぶたの厚さとかもあるし、はたまたそのワニさんもともともし二重何回も受けたら、もしかしてそのまぶたの状態ではもうサイドの二重受けれない可能性があるんですね。そこら辺は先生を見つけて先生と相談する必要があると思うんですけど、もしそれは全部前提は今質問している方は人間じゃなくてワニの場合ですよね。その質問している方は人間の場合から言うと、アドバイスは、やっぱり腕のいい先生を見つけるのが私の中では1位かなとは思っています。で、僕の状況をお伝えしますと、最初はずっといい先生を探してたんですよ。安い方の二重手術でして、整形クリニックに対してはそんなに利益出ないんですよね。むしろ赤字だと思うんですけど、そういう場合、大体もうすでにベテランの先生にやらせるというより、新人の先生、またいろいろ経験を積んでいく必要がある先生にやらせるのが普通ですね。そういう先生にやらしてもらうのが患者としてすごく嫌とかではないんですけれども、正直そういう経験がまだ積んでいる途中の先生って不安は多少ありますよね。先生の腕を信用していないっていうわけじゃなくて、その腕の良し悪しの波が万が一自分の場合に切ったら、ちょっと思ったりするんですね。なので、なるべくベテランの先生を選びたいんですけど、自分が出せるお金、自分が選びたい手術は、そういうベテランの先生にしてくれるかどうかっていうのが結構難しいかなとは思っています。はい。あと、1個目のアドバイスとしては、やっぱり手術がすごく大事なんですけれども、手術後のリカバリーも、いわゆる今のダウンタイムもすごく大事だと思います。今、傷口の状態になってるんですね、まず。そのまぶたの中に糸が入ってる。腫れがひどい。これから腫れが消えていくということなんですけれども、できることは全部やりたいんですね、なるべく。なので、まず先生から言われたものは全部守る。しっかり守るのと、プラスアルファで YouTube で他の二重をやられてる方たくさんいるんじゃないですか。
その方たちの YouTube 動画を見て、2人のダウンタイム中に注意すべきな事項とかを見ながら、メモしながら自分もやっているっていうのがおすすめかなと思ってます。まだ自分のダウンタイム終わってないんで何とも言えないんですけれども、もし効果があったら、改めて自分がやっていて良かったことを皆さんにご紹介できたらと思います。次はユーザー名、男の世界は辛いよという方から、今何歳ですか？メンズでも二重するメリットを教えてくださいという質問を聞いております。まず年齢から言うと、今年の6月に29歳になりました。なのでアラサーですね、僕は。次の質問、メンズにとって二重をやるメリットを教えるっていうことなんですけれども、まず僕に二重手術をやるメリットを聞く、その時点で二重をやらなくてもいいんじゃないかなと思っています。僕、整形はすごく大事な決断だと思っています。どんな小さい整形でも自分の生まれつきの顔にメス入れることになるんじゃないですか。その手術前と手術後の変化も激しいし、手術後の新しい自分をそのまま受け入れられるかのも心の準備が必要ですし、もし私がかっこよくなりたいなとか、今二重流行ってるから二重やっちゃえばとかという方では、二重手術やるなっていうより、それ以外の理由も持っておいた方がいいかなとは思ってます。メンズにとって二重手術のメリットは、かっこよくなれるとか、若く見えるとか、主観的なことは本当に自分次第なので、一重でも自分がかっこいいな、自分若いなと思ってる人がいればそれでいいんじゃないですか。逆にそれを手術いろいろやって二重になっても自分に対して自信がない、自分のことを受け入れていない方に対しては、どんな手術やっても満足しないと思うんですよ。なので、整形はただの一つの手段であり、自分の目標は最終的に自分が美しいと思いたいのであれば、その目標に向けてどんなアプローチしていくのが良いかを調べてもらって、もしその場合二重手術が出てきたら、その時はその時で二重に関する具体的な質問が出てきたら、また私なり他の経験者なりに聞いたら、おそらく皆さんは喜んで教えてくれるので、それをやってみてはいかがでしょうか。はい、というわけでちょっとダラダラ喋ったんですけれども、初めての質疑応答のコーナーですし、ファンの皆さんも熱く質問してくれるのがすごくありがたくて、これからもどんどん発信していきますので、もしよかったらチャンネル登録と高評価をお待ちしております。ではまた次回の動画でお会いしましょう。